皆さん、こんにちは。グラトラ改造第8弾ですが、前に社外品のタコメーターを取り付けたら、初めからついてたスピードメーターとの一体感がなくなってしまいました。それとメーターの手前についてるインジケーターランプのパネルが気に入らないので作り直したいと思います。このメーターをですね、メーターをケースから外すと、この表面があんまし綺麗じゃないんで、ここにですね、アルミテープ、これを巻きます。この表面に巻いていきます。最後にコンパウンドで磨きます。こんな感じになりました。
回はこんな感じで止まってます。ドリルの先にこんなのをつけてるし、こんな感じです。